こんにちは、マリナリ賃貸の藤井です。なんかこんな感じで動画を撮るの久しぶりかなと思います。こんにちは。はい、ですね、今日は、年末にかけてですね、年始、今日1月の13日ですね、13日の金曜日ですよ。何があるかって何もないですけどね、13日の金曜日、ちょっと怖いですね。はい、13日の金曜日ですけども、年末からですね、年始にかけて、マリナリ賃貸のお問い合わせ、たくさんいただきました。ありがとうございます。やっぱ皆さんね、年末とかになりますとご家族で集まることもありますし、あと日頃忙しい、お父様お母様もですね、お仕事がちょっとお休みになったりですね、もうご職業によりますけど、お時間ある方いらっしゃるんじゃないかと思います。そうするとですね、将来お家どうしようかとか、今のところ賃貸物件だけどお引っ越ししようかとか、あとはその契約の更新とかがね近づいてる方とかは、そろそろ契約の更新だから、考えようかなと、そういう方もいらっしゃると思います。だから年末年始とかですね、ゴールデンウィーク、お問い合わせ多くなる、傾向に、ありますね。それはもう売買物件でも同じだと思いますけどね。あとお盆休みとかね、ゴールデンウィークとか、連休が続いたりする時とかは、そういうゆっくりしたお時間あると思いますので、お問い合わせたくさんいただきました。結構いただいたんですけど、お問い合わせベースで言ったらですね、十数件いただきましたけども、その後、この後私たちはですね、お問い合わせいただいた後に、大変申し訳ないんですけど、 YouTube の方にもご登録していただいてですね、その後にですね、ご説明という形をさせていただいてるんですけども、ご説明していただいて、ご条件とか、ご希望とか、そういうことを聞いた方から物件を探ししていったりとかですね、そういったことになっております。はい、その点だけ、入居の、ご希望のお客様、ご検討中のお客様ですね、ご説明を必ず聞いていただく形になります。で、聞くときにですね、どういった条件とかヒアリングを、ちゃんと してますので、システムのご説明も大事なんですけども、ヒアリングをさせていただいております。そして今日の動画、たまにマリナリ賃貸の物件で、こんな、ご入居希望のお客様来ましたよというご紹介をさせていただいております。今回はそういった動画になります。はい、まず、1組目の方ですね、大阪府の、方でですね、20代後半の、女性の方です。はい、で独身の方なんですけども、お仕事も、しっかりされてる、女性の方でなんですけども、マリナリ賃貸、入居してみたいというお問い合わせ、ご相談いただきました。ありがとうございます。それでですね、マリナリ賃貸の場合はですね、いろんな何でしょう、住宅ローンが組めない方とかね、いろんなことで、困ったことでですね、住宅ローンを組めない方とかいう方がいらっしゃるんですけども、その、女性の大阪府の方はですね、そういったことではなくてですね、長い人生考えた時にですね、賃貸物件の方がいいんじゃないかとか、またはですね、まだ29歳だったけど、20代後半の女性なので、まだご結婚はね、全然できると思うんですけど、結婚するかどうかもわからないし、しないかもしれないので、だったら長く住めるようなお家がいいと思ったんだけども、いきなり家を買うっていうのはハードルが高いので、それだったら賃貸で借りて、その後に自分のものになるというサービス、譲渡型賃貸住宅のマリナリ賃貸を知っていただいてですね、興味を持っていただいてお問い合わせをいただいたということです。そういったね、これから私はですね、そういう単身の方、多く増えてくるんじゃないかなと、そういう世の中なんじゃないかなと思ってますので、大阪府の女性のようにですね、そういった方も、入居お待ちの方、でむしろですね、入居されている方でもそういった方がいらっしゃいますので、家を買おうか、買わないか迷っている方、特に独身の男性女性の方ですね、そういう方でもマリナリ賃貸、全くですね、ご利用になれます。ワンルームタイプのマンションも、ご利用可能ですし、ファミリータイプのマンションもご利用可能ですので、そういったところもですね、ご相談に乗れますので、ぜひお気軽にお問い合わせくださいませ。そして2組目の方、愛知県の、ご家族のファミリーの方ですね、非常にご家族多い方で、お子様がですね、5人いらっしゃると。多いですね、5人、5人、大変ですよ、5人育てるの。要するに7人家族という方なんですね。愛知県のお住まいの方です。30代の、ご夫婦だったと思いますけども、大変ですよね。で、
まあ、一見ね、お話聞いてるとそんななんか、あれ、受託ローン組めないのかななんて思ったんですけど、まあ、しっかりとヒアリングしていきますんで、でヒアリングしてる時にですね、あの旦那様が外国籍の方だということが分かりました。ただ、そういった理由で受託ローンが組めないんですと。いうお話でした。で今ですね、あの外国の方っていうのはたくさん日本で働いてらっしゃるじゃないですか。でそれであの日本ってこれからどんどんね人口が減っていくわけですよね。少子高齢化皆さんご存知だと思いますけども、そういう現状じゃないですか。それで、まあ、外国の方が日本に働きに来ていただいてですね、働いてくださってるという現状がありますよね。あの外国の方を日本にどんどん呼ぼうよっていうのも政策としてあるんじゃないかなと思うんですよね。まあ、まあそういう現状があるのかなと思うんですけど、そういって働いてらっしゃる、まあ、その方は多分だいぶ前から日本にいらっしゃるんでそういうことじゃないのかもしれないですけども、まあ、働いてくださってると日本でですね。でもちろんご結婚されていてお子様もたくさんいらっしゃると。でもちろん納税もしっかりしていると。だけど、外国籍、要するに永住権がない外国人の方というところで、住宅ローンを組めないんじゃないかなと思っていらっしゃるということですね。でそれがですね、それは金融機関の方にお問い合わせしましたかとお話をしたらですね、金融機関の方には行ってませんと、まあ、ハウスメーカーっていうんですかね、まあ、そういう会社さんの方に、物件を紹介していただいてみたときにですね、永住権がないんですけどということだと住宅ローンを組めないと、簡単に言われてしまったということなんですね。でただですね、お仕事しっかりされてます、奥様もお仕事されてますから、まあ、それはちょっとどうなのかなと思って、まあね、やっぱりその外国の方はたくさん、ね、今来ていらっしゃるじゃないですか。それでその方は多分1年2年に来たような方では外国の方ですけどないんですよね。もう何十年も住んでいらっしゃると。で日本語も当然たくさん喋れます、普通に喋れますという方なので、なんかそういうのってすごいもったいないな、もったいないっていうか、まあね、金融機関に一度聞いてみた方がいいんじゃないですか、ちゃんとというところで、お話をしました。ですけど、まあ、可能性もしかしたらね低いのかもしれません。で、まあ、やっぱりこれって外国の方をね、納税していてですね、なおかつ結婚されてお子様もいて、長くね日本で働いてらっしゃるのでね、まあ、これは金融機関の問題というか、あ、いろいろコンプライアンスとは違うのか、なんかまあ審査の基準があるんですかね、まあ、そういうのもねやっぱり金融機関さん見直していった方がいいんじゃないかなと私的には思いますね。そうしないとですね、やっぱり日本で安心して働くとかね、そういうことできないですよ。やっぱりね、家族を持って育てていくっていうねこともできないと思いますし、で以前、横浜市内のお客様でヨーロッパの国籍の方ですけども、そういった方も同じようにご相談に来ましたし、あと中東の方ですかね、中東の方でもう日本に30年ぐらい住んでる方でご結婚されていてお子様もいらっしゃるという方でも住宅ローンも結局組めなかったと。でお仕事とか聞いたらですね、まあ、皆さん外国の方なんですけど、もうしっかりとお仕事されていて有名な企業で働いていたりとかですね、しっかり資格を持っていたりとかですね、どこがね日本人と違うんだろうと僕は結構思うんですよね。だからなんかそういうところってなんでなんだろうな、そんなにハードル高いのかなって住宅ローンって私は思いますけど、まあ、ぜひそういう方はですね、マリアージュ賃貸で、賃貸から始めてですね、いつかお家を手に入れていただければと思いますので、例えばご家族、奥様とか、旦那様とか外国籍でご結婚されているんだけど、同じようにですね永住権がないとかいろんな外国人という理由だけでですね住宅ローンが組めないという方はですね、ぜひマリアージュ賃貸にお問い合わせください。はい。でなぜいつもこうたまにですねこういった入居をご希望のお客様からの、こんな方が来ましたっていうご紹介をするかというと、どんな方でも、マリアージュ賃貸利用できるんですけども、まあ、こういう実例を話すことによってですね、自分でもなんかマリアージュ賃貸利用できるんだとかね、まあ、ちょっと気がついていただくというきっかけでお話をしておりますので、今回お話ししたのは20代の後半の女性のお一人でお住まいになりたいという方からと、あと外国籍の旦那様がいらっしゃる、お子様がたくさんいらっしゃるご家族、愛知県のお客様ですねからお問い合わせをいただきましたというお話です。まあパターンは違うんですけど、パターンというかその、住んでるエリアは違いますし、条件というかその何だろう、今後の人生設計的なところももちろん違いますけど、やはりその何でしょうね、なんか時代を表しているような気もしないでもないですよね。女性も男性も今単身の方ってたくさんいらっしゃるので、でもやっぱりお仕事もちゃんとしてるし、
何も問題ないけどもね、やっぱそうするといずれお家のことってちょっと心配になってくるご年齢に、まだ全然その方は若いからいいと思うんですけど、そういう方ってたくさんいらっしゃると思うんですよね。まあ要するに最近お一人様向けサービスって多いじゃないですか。だからまあそういったことにもちょっと関係してるのかなとも思いますし、あとはその外国籍の方ですよね。外国籍のご結婚されている方、外国人労働者たくさん、日本は受け入れてきていますし、もっと増えて、行かざるを得ない状況ですよね、日本は。だからまあそういった時代を表しているのかなと思います。はい。で今日も昨日もですね、また違う方からのお問い合わせもありましたので、そういった、こともですね、またヒアリング、明日も、あ、明日じゃないですね、明日は14日ですね、明日はちょっと物件のご案内があったりとか、いろいろ他のお仕事もありますので、やらせて、そちらの方をやりますけども、15日ですかね、日曜日に、また、ご入居希望のお客様の、ご相談ヒアリングというのが、ございますので、またそういった方ですね、あのこういった方来ましたよっていう、まあ相談じゃないや、お話する機会があればお話ししていきたいなと思いますので、今後とも、またこういった動画の方を配信していきますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。そして、あと、マリアージュ人体の YouTube の登録、そしてご視聴、いつも本当にありがとうございます。はい。最近ちょっとこういう動画なかったんでね、ちょっと自分でやっててちょっと、照れるっていう感じです。すいません、ありがとうございました。